とね、これやってみましょうかね。めちゃめちゃ。あ、やばいよ。はい。左が強くないか。やばいやつよ。あ、やばい。はい、皆さんこんにちは。今日は、池田動物園に来てるんですけど、前からちょっと気になってた池田動物園にあるこのレトロなゲームセンター、どんな感じなのかと、ちょっと見に行こうかなということで、結構ね、昔懐かしい台とかなんかある気配というか、ね、ここもう池田動物園営業してから66年になるみたいなんですけど、ちょっとね、この歴史の痕跡というか、ちょっと見ていこうかなと思います。ここにもこれ受話器あって、ここにも受話器あって、なんか会話できるみたいな。ちょっとね、これやってみましょうかね。めちゃめちゃ気になる。やばいよ。はい。左が一番ブレーキや。あ、はい。これですか。これ怖い。怖いやつよ。これ。めちゃめちゃ。やばい。ちょっと恥ずかしいです。やばい。やばいよ。やばい。すごい眺めですけど、うわ、怖っ。やばい。
ですけど、なんか一人だとちょっと余計怖いですね。これガタンとね、下は落ちそうだよね。1本のレールで走ってるんですけど、多分落ちたら死ぬかもしれない。これやば。しかももうボロボロなんで、うわやば、これやばいわ、これめっちゃやばい。眺めめちゃめちゃいいですけど、なんかこのカーブが結構怖いな。やば、めちゃめちゃ、すごい叫んでるけど、もう叫びたいぐらい怖いんですよね。なんか当たってるし、ここまでおおよそ4分ぐらいです。普通に漕いでる、終わりです。はい、早くぞ。はい、ありがとうございました。はい、言っていうわけで乗り終えましたが、楽しいですね。やっぱり乗ってる時は怖かったんですけど、申し訳ありませんが、こちらから休憩所にはお上がりいただけません。日本ザル社からお上がりください。休憩所が、これって何なんですか？ここですか？はい、ここはなんか、休憩所みたいな。あー、今やってないですかね？特に何もやってない。あ、ほんまちょっと下で気になったんで、ちょっとはい、クラッシュしてますね、なんか。ホワイトタヌキ、去年のやつかな。はい、というわけで、今日はね、池田動物園のその
ゲームセンターというかアミューズメント施設に行ってきました。なかなかね、動物園って言ってもそういうゲームとかはあんまりイメージしないとは思うんですよね。あるとは。でもこういうとこでもまた昔懐かしいね、ゲームがあったり、そのスカイサイクル的なのがあったりね。で、まあでも、そのワシューザンハイランドのスカイサイクルよりかは全然難易度は、レベルというかね、低いとは思うんで、ぜひ、ちょっとね、スカイサイクルに行く、乗る前に一度ね、ここで実感してみるのもいいかなと思います。それでは、スピチューブまたよろしくお願いします。裏番スピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。